コメントでですね、はい、こんなのをいただいたんですよ、はい、NT タイプは結婚後好きと言わない、はい、という動画のコメントで、はい、万有さんからこんなコメントをいただきました、はい、ありがとうございます。そういうことは言わないからな俺は、はい、と言われました、はい、かっこ怒り、はい、私は中学生の時にその彼に告白して全部振られ、その後紆余曲折あり再会したり、お互いバツイチになってご飯を食べに行くようになり、お付き合いするのかなってなった時にも、私が私のこと好きなら好きって言っとかないと私モテるから知らないよ、はい、って言って、はい、ようやく思いはあるって言ってきましたと、はい、それから1年、はい、酔った勢いで学生時代の話にもなって、結局最初も思いはあるとか中途半端の言葉で済ませやがって、思いって何なんだよ、人間いろんな思いを抱くからわからんだろう、私は中学生の時勇気振り絞って3回も言ったのに、男なら1回ぐらいはっきり好きって言ってみろと煽った時に冒頭の言葉を言われたと、はい、まあ、冒頭の言葉っていうのはそういうことを言わないからな俺は、はいはい、どう思います？ごめんなさいごめんなさい、はい、でその後30分いろんな攻防が続いて、はい、分かった、今ここで言わないなら別れる、はい、自分のプライドや価値観を超えられない程度の思いならもう知らない、はい、どうするの、言うの、言わないの、はい、って言って初めて、はい、大好きですはいって言いました、はい、まさか言うと思わなかったから、はい、泣いちゃいましたと、はい、私は、はい、言われなかったらマジで別れようと思ってました、はい、私は、はい、ENFJ の自覚です。おそらく彼は NT、まあ、ENTJ ではないかみたいなことが書いてあります、はい、T と F しか違わないのに私は怒ったことは好きっていう、はい、って言えるのに本当に不思議ですねと、はい、いうコメントをいただきました、はい、これですよ待ってたのは。何を待ってたんですか、はい、多分ね僕ね、はい、まあ婚活業界で仕事を始めたじゃないですか、はい、多分恋バナとか好きなんでしょうね、はい、こういうのもね、はい、好きなんですよ、はい、あいい話だなと思って、はい、いい話だなってコメントしてて、あなんかいい話あったかなって僕でコメントするのやめましたあ隊長ちなみに、はいはい、ごめんなさい僕が変なコメントしましたねいやいや大丈夫です。どういうコメントを返そうと思ったんですか。この NT が、はい、まあ、絶対好きって言わないわけでもないと思うんですよね。ここまで極端なのはまあレアじゃないかなっていうのを論理的に書こうとしてやめましたいい話言ってきたからやめましたあ僕は簡単な一言で済ましちゃった感じですかね。いや簡単な一言っていうか、まあ、F の人には多分それが響くのかなっていう感情的に受け止めたわけですよね。共感したわけですよね。泣くよねってはい私ごめんなさい、はい、ちょっとバカっぽいですね私はい、論理性も何もないですね。はい、いやまあ論理性は、ね、だからいらないんじゃないかなと思ったって話ですよ。それは泣くよと思って、はい、だってずっと好きだったんだもん、はい、でお互い傷つき、はい、いろんな経験をして、はい、砂漠にオアシスを見つけ、はい、遊び始め、はい、でも盛り上がっていくが多分こっちは出してると思うんですよ。その、まあ、NT も好きだったら好きは出すと思うんですよ。言葉に意味がないじゃないですか。意味はありますよ。言葉なんて嘘はいくらでも言えるわけですよね。だからなんちゅう人 NT は行動で示せだと思うんですよ。行動って何ですか。見つけってことですか。好きだっていうのを、お金を出せですか。好きだっていう表現をしろですよね。言葉でいいじゃないですか。言葉は嘘がつける。
エビデンスないじゃないですか。NF 的には分かりますよ。センサーで、はい、雰囲気、目とかね、はいはい、言い方とかね、はい、そこからつまめますよ。だから多分好きだけど俺は言わないからなっていうのは別れようだと思うんですよね。ちゃんと見てねえだろお前っていう裏返しだと思うんですよ。分かった、もうじゃあ好きって言わないなら別れる。っていう話だと思うんですよね。でもこう NT の人もそんなことは分かってるんですよ。こういう場面では言った方がいいのかなっていうのは学習してると思うので。じゃあ言えよなんですか、ね、だから言うと思うんですよ。ああはい、はい、あ極端、ここまで行くと極端ですよって話で、この好きな人が好きって言ってほしいなっていうのは多分感じると思うんですよ。はいはいはい、はい、で感じたら多分言うと思うんですよ。なんか気の利いた言葉を言えとかって言われると何言っていいんだろうみたいなことはなるかもしれないけど、僕もちょっと言えるのは、はい、もうちょっと導いてあげたらとは思うんですね、はい、もう言えないんだったらじゃあ分かったと、はい、うなずくだけでいいよ、はい、好きはいぐらいは多分僕女の子だったらやりそうです。だから大切だと思ってるみたいなのは多分そのいう表現じゃないですか。好きっていう表現ですよね。ああはい。あとまあちょっと、で多分俺そんなこと言わないからなって最初に言ってしまったから余計に言いづらいみたいな。あ、言ってる人ですからね。はい、俺は言わない人だよって言ってしまった瞬間に、はい、言えなくなるじゃないですか。あの NT は言葉と行動が一致の人ですからね。はい、はい、でもまあ言ってあげなよって僕は思うんですけどね。言ってあげなよを多分最初にそうやって言わないからなってことは言ってるようなもんじゃないですか。まあ、言ってますよねこれはね。好きだよって言ってるようなもんじゃないですか、はい、だからまあ察してくれよ。で逆に1年経ったらえ付き合ってないのぐらいは、はい、思ってそうですけどね、はい、みたいなすれ違いだとは思うんですよね。でもなんかねこれこういうのもいいよねって思いながら、はい、こういう幸せなコメントに溢れるといいなと思って、はいはいはい、私も結婚後好きって言ってないと、チーズさんダメですよ。ダメかどうか分かんないですよ。ああそうです。それで、はい、でもうまくいってるならいいんじゃないですか。まあね、でも会話がなくなったらダメですよ。はい、あのなんとかレスってあるじゃないですか。はい、あれ結局僕は男が原因だと思ってるんですけど、はい、ちゃんと君は毎日口説いているかと、はい、ちゃんと会話をしているかと、はい、でごめんなさい、ここで話すことじゃないですね。すいません。かっこいいですよねこのさっきのコメントの彼ね。僕ちょっと演技は間違えました。どうやって好き大好きですね、どうやって言ったんだろうってずっと考えてたんですよ、はい、演技するときに。で僕はちょっとむっつりして大好きですってさっきやったんですけど、はい、なんかニヤニヤしながら言ったのかなとかね。ニヤニヤじゃない。どうやって演技するんだろうって。まあでもあんな感じじゃないですか。この台本渡されて。あんな感じじゃないですか。ちょっと恥ずかしい。合ってましたかね。恥ずかしい感じじゃないですか。じゃあよかったです。はい、そういいドラマでしたよね今ね。NT は感情を口にするのが苦手だからではと。じゃあでも言ってって女子が言ってるのであれば、これはそのタイプの前に男子と女子っていうタイプだと。で男子と女子っていう、はい、ごめんなさいねこのジェンダーの時代に。でもこれは役割としてそれは務めを果たせと僕は思ってるので、はい、 NT さんの俺そういうこと言わないからなって、私のこと好きなら言ってみろってことなのかなと思ったら、単純に好きを言うことだったのですねと。そうですね、苦手度 NT の方が大きいでしょうかと。僕は大きいと思ってるんですけどね。言わされる好きはなんとなく嫌。SP にそれはダメだってことですかね。地図さん、あ、地図さん。逆にその家オーラ出ると言わないみたいな。でも多分地図さんは、はい、体調は、はい、多分その本当に好きな時ね、本当に好きな時だよ。はい、だったらそこまで悪化させてないよなとは思うんですよ。言うと思うんですよ。うん、そう、はい、もっとこんな話にはなってないと思うので、はい、前提が違うんだなと思いました。まあ、でもというか、僕あの親シリーズとか子供シリーズあるじゃないですか、はいはいはい、あれ見ると僕 NT じゃないかって、はい、ああ、はい、なるほど、はい、エピソードとかが、なるほど、はい、で NT を見て、はい、あ、言うのができるっていうのは、はい、
まあ、社会経験をして、はい、そっちの方が得だよな、話が早いよな、で得だよなっていうか、まあ、それも経験上分かるわけじゃないですか、うん、はい、まあ、話が早いとかね、はい、これ言っといた方が、その好き、なんか好き、俺好きって言わないからなって言ってしまうと、はい、言いづらくなるじゃないですか、だから言えなくなるみたいな、そういうことも俺恥ずかしいから言わないみたいなこと、そういう気持ちがちょっと分かんないので、そうなんですね、言ってしまうと、うん、なんかでもあるじゃないですか、ちょっと恥ずかしいこととか、あ、ま、あ、まあ、はい、好きじゃないに例えるの違う話になるなら分かる気がします、はいはい、でこう言ってしまったことを覆すのってちょっと抵抗あるじゃないですか、確かに、はい、言わなきゃよかったみたいな、ちょっとかっこ悪いですよね、はい、前言撤回、ね、はい、はい、でも僕言わされる好きはなんとなく好きですけどね、で言わされるの好きって言ってみなってってめっちゃ楽しいですやん、これそれが嫌なんですよね、こういうの、こういう話が面白いんじゃんって思うんですけどね、あれ違うのかな、好きな時は好きって最初に言いたいわけじゃないですか、言わされる前に、あ、言うけど言わされてしまったがあるじゃないですか、ほらお前好きって言ってみなっていうのも、はい、そういうのもなんか楽しいなって、まあそれは人それぞれごめんなさいね